です。よろしくお願いします。グラはドアを開けました。すると大きな長靴があります。
怖いなとグラが言いました。2匹の野ネズミはとても小さな声でただいまと言うと中へ入りました。お客様は誰だろう、お客様は誰だろう。グリがマントを脱いで壁にかけようとする、ここには金のボタンのついた他のオーバーがかかっています。グラが振り巻きを外してかけようとすると、もう真っ白な振り巻きがかかっています。帽子を取って帽子掛けを見ると、そこにはちゃんと真っ赤な帽子があります。グリとグラは暖炉の前で手袋と靴下を乾かそうとしました。するとそこにも手袋と靴下が干してあるじゃありませんか。そして部屋の隅にとても大きな袋が置いてあったのです。お客様はどこだろう、お客様はどこだろう。お客様は一体どこだろう。グリが首をかしげると、グラがもしかするととっても遠いところから来たので、二人で昼寝をしているんじゃないかなと言って、2匹はベッドを見ました。でも誰もいません。グリがお風呂に入っているのかもしれないよと言って、今度はお風呂場を見ました。でもやっぱり誰もいません。その時突然グリとグラの鼻が動き出しました。あー、いい匂い。グリとグラは目をつぶって深く息を吸い込みました。これはカステラを焼く匂い、うん、とびきり大きいふわふわのカステラだ。だけどおかしいな。グリとグラは首をかしげました。君も僕もカステラなんか焼いてないよ。2匹の野ネズミは台所へ飛んでいきました。するとまあそこに赤いズボンを履いた白いひげのおじいさんが焼きたてのケーキを持って立っているじゃありませんか。そのケーキときたらチョコレートとクリームがどっさり乗っています。クリスマスおめでとう。おじいさんはグリとグラの前にケーキを置きました。それからおじいさんは時計を見て、遅れちゃ大変、急げ急げと暖炉の前で靴下を履き、襟巻きをしてオーバーを着ると、帽子をかぶって手袋をはめ袋を背負いました。では良いお年を。おじいさんは長靴を履いて出て行きました。どうもありがとうとグリとグラが手を振った時、おじいさんの姿はもう雪の中へ消えていました。その夜グリとグラのところへ大勢友達がやってきました。とてもいい匂いがしたので集まってきたのです。みんなお茶を飲み、クリスマスのケーキを呼ばれ、歌ったり踊ったりしました。グリとグラのお客様、おしまいです。というわけで、もう一冊クリスマスの方を聞きました。知ってるみんな。知らない。まあ、変なとこもあったら、あるとか、変とか。窓から贈り物、のび太郎作へ。窓から贈り物。あれは多分サンタクロースさん。今日はどうやらクリスマス。あれはきっと贈り物。ネズミさんのお家。贈り物は洒落た長靴。ここは猫さんのお家。贈り物は可愛いリボン。
初。さて、次の朝。ああ、二つももらった。ああ、ずるいずるい。それではこっちをクマさんにあげる。お、嬉しいね。ウサギの兄弟はどうしたかな。多分ワイワイ大騒ぎ。窓からの飲み物おしまい。5歳まで参加年齢を段々上げてください。現実の社会に戻ってください。14歳と15歳になって今日も一日頑張ってください。まあ、12月だしクリスマスも欲しい。何かお願いをするのもいいかもしれないと思います。サンタクロースさんが来てくれるかもしれないしと言ってます。これで終わります。ありがとうございました。面白い話を聞かせていただいてありがとうございました。これでお話の会を終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。